はい。これからムーンウォークの練習をします。まずはまっすぐ立つ。次は左足だけ一歩下がります。そんな下がらなくてもいいです。自分の楽な一歩を下がってください。したら左足側に重心をすべて持っていきます。重心をすべて持っていったら左足のかかとを浮かせます。そうすると左足のつま先で今すべての重心が乗っていることになります。右足を浮かせます。そして右足を上下前後ろ前後ろに浮かせたまんまプラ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 します。バランスを取りつつ左足のかかとは絶対地面についちゃいけません。つま先立ちつま先立ち頑張って。これがステップ1です。同じように右足でもやってみましょう。左足右足同じ位置について右足を一歩下げます。今度はどっちに重心が入ると思いますか？そう、右足側に今度は行きます。いつも自分の後ろにある側に重心がかかるということです。すべての重心は今右足ついています。そしてかかとで立つかつま先で立つかというとつま先側に同じようにすべての重心を入れます。つま先立ちになりました。したら今度は左足 0.1cm 1センチぐらい浮かせます。そしてその左足浮いた左足を後ろの方に持っていきます。そしてプラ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 させてみます。体がヨロヨロってなると思いますけれどもそれが正解です。ヨロヨロヨロってならないように頑張ってプラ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 。この時に約束が一つ、頑張ってかかとを上げること。つまり重心のかかっている右足もしくは左足後ろ側の足のかかとは激しく上がっているということです。すべての重心は後ろ側の足のつま先にかかっています。そしてプラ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 やるもう一つの足はかかとが上がったりつま先が極端に上がったりしないこと。地面があったら地面と水平に上下できるようにしてください。かかとが上がっています後ろ側の。前の足は地面からやや浮いてプラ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 。上の体はどうなっていても構いません。初めはとにかくバランスを取ること、それが第一ステップ。ではステップ3、今までやったことをすべて合間をなくしてつなげていきます。立って片足下げて後ろ足重心、前の足を滑らせます。滑ったらすぐ後ろ足重心、下また滑ってる後ろ足重心滑ってる後ろ足重心滑ってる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 ムーンウォークムーンウォークムーンウォークというようになるはずです。なりましたね。よし、ということでムーンウォークは完成。大事なのは重心です。必ず後ろ足に滑っての重心が乗っていること。これはつらい、つらいのが正解です。だからみんなできない。でもこれを練習してできるようになればできるようになるということです。できない人がいっぱいいる方ができた時に嬉しいでしょ。後ろ足重心だからもう一方の前の足を上げてプラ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 させるところがとっても大事です。その時にどうしてもどうしてもどうしても後ろ足のかかとが下がってくるでしょう。そこをどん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 かかとを上げていく。もうマイケル・ジャクソンなんてピキーンってなってるでしょ。90度ぐらいになれるまで頑張る。慣れれば慣れるほどいけるです。したら足を上げる。前のプラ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 してる方の足は地面と水平に行きたいのですが、慣れないうちはこうなるでしょう、もしくはこうなるでしょう。そこをどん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 地面と水平水平水平にやっていきます。今度はつける、で滑らせていく。それは大事なポイント。でもう一つのポイントはインナーマッスルを意識すること。初めのうちは体がこう揺れたりするでしょう。あーってバランスも取れないでしょう。でもやっていくうちにインナーマッスルが鍛えられていきます。そうするとどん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 今ブレていたものが小さくなっていくので、それも感じていってください。あとはつなげていくだけ。あとはどこでも練習してみてください。自分の家でも電車の中でもコンビニでもどこでもムーンウォーク。ということでステップ3がこれで終わりです。ありがとうございました。
OK ですか。はい、OK です。